ねえ考えなくてもいいよ先ちょっとり合えないの本当に今のろよ忘れないでいたよ体が最初で色ばくて食べるあの音で来るずっと二人で暮らそうよこの夜の隅っこで皆さんが忘れてくる国で3番楽しい3回生この柳と申します最後まで盛り上がっていきましょう。それでは聴いてください。よろしくさんでブレーメンないばっかでいいよってそんなのわけじゃないのいくつだけじゃつまらないわまだ時間が欲しいのできるぐ景色を知るそれが最初でまるで僕のブレーメンだっただけだから息を吸ってPapa,